落ちた。ああ、ダメだ。ああ。めっちゃ足がつってるわ。分からんけどいけると思うよ。置く場所が今ちょっとあれやけど。ここの上置けいいや。キャンパー焼き身が一番手っ取り。そのうち折れちゃうよでも。その前に枠やろ。木の枝の。川手した方がいいよ、置くならちゃんと。任せた。任せるな。まあいいけどさ、俺のやつ火映らんで。いけるかな、まだ。ちょっと危ないかもしれない。バキッてきそう。ちょっと待って、じゃあ。これ、落とすわ。めっちゃ熱そうなとこ持ってたのね。もしか無線でしょ。熱い。いや、ちょっとしか持ってないから大丈夫。あ、外してかんかった奥に。ワイルドだね。男は黙って。素手で。ちょっと支えればこれでいいでしょ。すごーい。ありがとう。熱いわ、熱いぐらいだ。よいしょ。やっぱ焚き火囲わねえとな。結構ワイルド。やめとけ。見事だな。アルコールだよ。あ、それお酒？うん、やめた。やめた方がいい。本当？いや、そういう問題やって素手で行くのはすげえな。ちょっとマジで手燃えるぞお前。アルコールだぞお前。余裕だろ。あー、うめえわ。素手で行ったのにびっくりした。俺。ね。もうちょっと熱くしたいな。火溶かしていい？はいよ。本当に。なんかな、寂しいんだよな。我が売りなしの酒飲みながらなんか神みたいな。リゾットある？こんなに別れが先かかる。悲しくなるなんてなんかダメって言われたことがある。理科る。臭いから。あの時か。あの時はね。こういう先がおじいちゃん。恋は稲物だと人は言うけ幸せだね。どうせ遊びなや捨てられた方が好き甘くて激しい仰せの晩にマビ燃える真夏のリズムがその肌を食わせすごい。ここにいるだけでも。ロマンティックが終わるさっちゃんがリッチな一人ぼっちの夜が来るアートレイクのいいよね。飲む一緒に。入る？ほうじ茶ラテ飲めたら。全然飲める。今違うのやっちゃったからな。抹茶。私それ入れるからいいよ。洗わずに飲んだらまずいかな。いやー、大丈夫大丈ケイタ君たちに感化されて抹茶のやつ買ったイオンでめっちゃ渋いやつ。夫。おお。でもやっぱりあれには京都のやつは美味しい。あれ美味しかった。あれマジうめえよな。うん、美味しい。なんかね、イオンのやつもね、甘くないやつだったんだけどね、深みが違ったわ。選ばれたのは伊藤久右衛門でした。東急右衛門ってさ、多いお茶の人。違うよ。これはね。違う？わかんない。適当に言った。俺も酔っ払ってるから。おーい。
お茶濃い味。いつも濃い味飲んじゃう。わかるわ。わかる。カテキンで消臭されてる感じする。カテキンで体内が除菌されてる感じがするから。体内に巡るわ。あるわ。最近ずっと麦茶だな。コスパが良すぎて。そのサイト懐かしいな。冷たくないの。今すぐいや椅子あるでしょ。椅子あるよ地べただと一応椅子だよこれ。なぜに黙って心離れてしまう泣かないで夜がずらだいぶ変わるな。ちょっと日がかな。雨に打たれたいい匂いす花る。のようこの木にいい匂いするよね。この前から。薄いだって。湧いたかどうかわかんないけど。あ意外と湧いてないねお胸に抱いてためるな。 Thank you。すこぶるためるな。けんちゃん立ちついでにティッシュとゴミ箱。今年も夏にお別れこれいくらしたの？これ焚き火台？まあ近かった。じゃあやっぱあれのアマゾン偽物でも多分使えればさいけると思うんだよ。戻す。なんか3000円とかで。使えればね、正直それで十分だと思うよ。特にじゃなくて、どの本じゃなくて、可愛いなちっちゃい。だってこんなんさ、下のさ、受け皿さ、何回か使ったらさ、ね、使い物にならなくなる。ソロストーブ調べてたらなんか3000円のやつで十分って書いてめっちゃ高いこれ。やっていいんかな、でも。え？いいんじゃない？やってよかった。ここ？大丈夫だよ。じゃなかったら。直火じゃなければ OK とか言いな。いや、直火じゃないから。早く誰かに布のやつ買ってほしいね。メッシュのやつね。あ、そうそうそうあれ気になる。YouTube で見とっても使ってる人多くない？あれ森山に売ってたやつ。あ、コンパクトでいいよね。さすがには。ロン毛に変わってよ。で、頑張ってたもん。仕事頑張らん。応援しとるわ。応援してるわ。応援しとるわ。俺これ欲しいもん。いやもうこれは持ってる人がいるからダメだよ。別のやつ行かなきゃ。中古で譲って新しいの買おう。うわ、それめっちゃ悲しいわ。な、それ。いやでも、もし中古で売るとしたらいくら？こああ、3000円ぐらいでいいよ。れ。結構使ってるよね。全然買えるよ。俺も欲しいよ、3000円。そんなに逆にだって、まあ、割らなくていいじゃん。でもだいぶ落ち着いたからさ、正規の値段で買えるようになったんじゃない？わかんないけど。